社新製品の素晴らしいファブリックスは、それぞれに開発デザインの皆様の熱い思いが込められています。特に異国情緒を大切にイメージして創作されたテキスタイルも多く、今年の水カーテン展示はそうした思いを大切に世界を旅するデザインとなりました。それでは9カ国のワールドツアーをお楽しみください。シンコールインテリア株式会社、タイトルはエフォートレスリゾート。ユーモラスのモンキーモチーフとモダンでエスニックな折り染め調のプリントを繰り返って、まずはアジアンリゾートへと到着です。技巧を凝らさないリラックススタイルですが、ダークブラウンのバイアステープで全体を引き締めつつ統一感を図っています。一番のポイントはフラットカーテンの後目に通した紐がアクセントになったデザインです。実はカーテンウェーブのガイドコードの役割も果たしています。柄を楽しむモダンなスタイルに最適なフラットカーテンですが、カーテンを閉めた時にウェーブがだらしなくなってしまうのが悩みの種です。このガイドコードでピッチを決めておけば、ハトメカーテンのように自然にスタイリングが決まります。クッションにもハトメと紐のデザインを繰り返していますが、こちらはカバーを閉じる役割を持たせています。何気ない横ストライプ柄のファブリックはよく見るとヘリンボーンになった凝った生地です。元気なビタミンカラーを合わせて彩りを加えました。レールはルブラン22、特徴的な自然モチーフのブラケットデザインがおなじみのレールですが、シングルセット用とダブルセット用ではブラケットデザインが違います。今回のダブルセット用ブラケットはモンキーの尻尾とパーフェクトマッチでした。ハンバード仕上げや使い込んだ木質感が個性的なリゾートインテリアに仕上げてくれています。ブラインドはベネウッド50のカラーコンビネーション、新色のシャビーホワイトとグレイシュモカの組み合わせです。ユーズド感をリアルに表現したこだわり塗装なので、木独特の風合いを楽しみながら個性的な空間を演出できます。